え？ハンドクリームください。え、どういうこと？踊ります？なんで？てか乾燥してんじゃん、なんですか？よっす、こんな優しく、知らない。今日の企画は NTR ナンパー、よいしょいいよ、そんな、まあいいんですけどね、はい、はい、ということでですね、はい、なんで今、買ってよかった、まあまあいい、そっちや、NTR ナンパということで、はい、まあ、これはまあちょっとね、あの巻き込みが大事なので、はい、まあ皆さん知ってたと思うんですけれども、うん、はいはい、まあ昔からずっとやりたかったんですよ、カップルの彼女をナンパするっていうのは。ずっと言ってたよ、ね、すごいやろうやね、これはまあやってたことなんですけど、やっぱり難しいじゃないですか、喧嘩になりますし、嫌な気持ちにさせちゃうってよくないですよね、普通にね、うん、まあでもカップルの彼氏の方に言っちゃって、彼女をナンパしていいですかと言ったら、まあちょっと浮気調査みたいなことになりますけど、そうだよね、確かに、まあ検証みたいなもんですよね、だから、はいはい、それであればまあ実現可能であろうということで、うん、ちょっとまあいろいろね、人間さんの知り合いとか、うん、当たったりしてやっていくということで、うん、30組に声かけたけど、1組やから、人の人難しいよね、普通に多分怖いんだろうね、本当にね、怖い、自信がないんだろうな、差し出せよ、まあいいね、我こそ、いや、そう、これ見てて、そう、視聴者で、うん、いや、もう注文するって言ったらいいです、彼女島ね、彼女島、出るといいわ、戦いました、はい、いいよポチタとしんちゃんのトーマくんです、よろしくお願いします、お願いします、ポチタとしんちゃんのトーマって言います、今日はよろしくお願いします、ポチタくんの話を作れたの、あ、そうです、はい、でもなんか別に名前の由来とかは特にないんで、あ、ないです、適当につけられたみたいな、あ、そうだ、ね、よくぞね、この企画をね、いや、本当に、いや、もうめっちゃ面白そうだな、来た時にこれはチャンスだと、かますしかない、まさかのね、彼氏がノリノリだから、はい、もうなんかすごいよ、でも本当これが自信だよね、はい、確かに、そうね、確かに、どういう見解ですか、うん、しんちゃんはどうなるのかっていう、うん、いや多分今までその見たことないことになるんじゃないか、僕もそのナンパしてるされてるとことか見たことないんで、あ、はいはいはい、ただめちゃくちゃ男の人苦手なんですよ、へー、この場にいる多分3人のことも苦手だと思います、結構そのナンパされても、うん、なんだろう、追い払ったりとか、うん、友達がナンパされてるのを追い払ったりとか、うん、結構そういう話だけ聞いたことあるんで、はいはい、ただでも実際の意外と乙女な部分とかもあって、イケメンじゃないですか、ありがとうございます、ちょっとジャニーズっぽいんで、そっち？ジャニーズが好きとか違うとか、あ、めちゃくちゃジャニーズが好きで、ニュースと感じる、あ、そうですそうです、だから単位も結構そこやね、前、はい、前好きだったから、それで、うん、あ、そうなんだ、じゃあ言う、好きでいいだろ、なんかちょっと言い方おかしいんですけど、なんか彼女がまあ寝取られてるじゃないですか、はい、なんかそうやって歩みられてるところを、まあ今4年付き合ってるんですけど、すごい、一度は見てみたい、本当のやつや、本当のやつだ、ガンガン行ってほしいと思う、全然もうガンガン行こうぜ、ガンガン行こうぜ、OK やってるね、すごっ、テキやんの、テキあと何分後か、もう10分、15分ぐらいにいらっしゃる、ちょっと待ちますかね、はい、行きますか、楽しみですね、ありがとうございます、今ある情報としてはジャニーズが好き、はい、お酒が好き、お笑いも好き、お笑いも好きですね、で、23とかでしょ、確か23ですよね、はい、若い、まあ、若いな、結構その、TikTok とか見る限り、はい、そのワードチョイス、うん、めっちゃいいなと思って、うん、お笑いは本当にそういうのが好きみたいな、いや、そうですね、2人とも好きで、だからかなんか見てるんですか、2人で、それこそ例えばキングオブコントとか R1 とかちゃんと好きなんだ、そういうショーレースとかみたいなのも、ショーレース、ショーレースちゃんとしてる、ちなみに今年の M1 は誰が、いや、でもさやかとかじゃない、おお、ちゃんと、まあね、2位だったしね、いや、お笑い番組じゃないから討論番組じゃないから、シャフリーにブラジャーつけ忘れて一旦に戻った、ええ大丈夫？大丈夫？ちょっと待って、トラブルだ、ノーブラ、ちょっと遅れるわ、ノーブラ NTR、 ノーブラ NTR、 ノーブラだったの？ブラの価値を俺らは知らんの、ブラ忘れ、お前多分お前ブラ忘れた時どうする？いや俺もちょっとやべ、戻ろう、一応遅れるみたいな感じでは言ってあるんですけどね、そうですね、はい、
まあでもそっか、もうこっちが遅れるから別に向こう遅れてもそんなにあれなのか、うん、むしろいいのか。そっかそっか。僕らの TikTok とか結構見たことあるね。あ、もう見せてもらった。楽しい、ね、結構ハードですけどね。なんだよ、もういいって。マジムカつく。クリスマスになんで予定入れんの？入れてないじゃん、別に。急遽決まったから、それだけの話。急遽って何？もううるさいな、ガミガミ。友達だよ、しつこい。友達っつって女いるんだろ？いるよ。ほら、いるじゃん。なんあれは結構、もう本当にあの感じ。そうですね。そう、もう本当に素であんな感じの日常なんです。あ、そうです、そうです。それがいいよ。ない。今、渋谷着いた。おー、じゃあもうすぐだ。もうすぐだ。そうですね。で、場所ももう分かってると思う。元気さん、もうすぐ来ますよ。どんな格好なんだろう、今日。まずはね、やっぱガチでちょっとナンパ師が話しかけてきた時の対応が見たいので、やっぱりなんか最初あれですよね、なんかこう困ってる人アピールみたいなからの方がいいんじゃないかなと思います。はいはい、やっぱね、正義感がね、うん、いきなりなんか声かけるよりかは確かに、ね、そちらの方がオッケーオッケー。あー緊張するぜ、マジで。あ、着いた、マックの前。どこマックの前。あれ、紫のスカート、あれ、あれです、あれだ。ちょっと遠いな。待ってるから仕事頑張れよ。優しい。かわいい。あ、動いちゃう前にちょっとがいいかもな、場所固定してるし。行く？わぁ、すいません。最近ちょっと日本に来て、あんまり東京知らないんですけど、東京の人ですか？はい。あ、本当ですか？へぇ、ちょっと最近日本に越してきたんですよ。いいね、はい、すいません、急に声が出ちゃって、メガネ可愛いです。ありがとうございます。おぉ、おい、いいのか？いい顔してるよ。日本のマック初めてなんですけど、なんかおすすめのメニューってありますか？エビフィレオ。はい、即答。よく行くんですか？いや、行かないです。あ、よく行くわけじゃん。あれ、結構会話楽しくしてる。おー、いけてる。思ってたの違う。思ってたの違う。あれ大丈夫か？無視とかもありえたもんね。うん、ありえた、ありえた。無視ありえた。今んとこ正義感かな？どうなんですか？ですね、多分そっち。でも、笑顔よな。確かに。どうだ？この笑顔、彼氏さんに見せる笑顔ですか？いや、ちょっと遠くて笑顔が言い訳しますね。メガネかわいい。ありがとうございます。その、どこで買ったんですか、これ？ゾゾタウンです。ゾゾタウン、はい、なるほど。マックはエビフィロがおすすめってことですね。はい、おすすめです。エビフィロ、いや、そうでもないな。ちなみになんですけど、今って何してるところですか？彼氏のこと待ってます。あ、彼氏さん待ってるんですね、はい、なるほど。東京の長いですか？何ですか？あ、まあ、食べます。でもマックにあしらおうとしてるな。待ってます、結構。はい、あ、了解です。全然、はい。なんか邪魔したいとかじゃないですけど。はい。あ、マック。あしらってる。あ、まだじゃない。感づいてる。なるほどね。ちょっと、やばい。今日、ジャニーズ会社名変わったことを。変わったんですか？変わった方がいい。あ、今日変わったの？はい。今日って、ジャニーズの名前変わりましたね。あ、変わりました。でもめっちゃ待ってる。おー、いい。何が好きですか？ジャニーズ。関ジャニーズ。関ジャニーズニュース。はい、へぇ、あ、教えてくれた。あとじゃあ、チャンカパーナ歌っちゃう？チャンチャン、チャンカパーナ、チャンカパーナ。チャニーハーレクト。チャニーハーレクト。チャニーハーレクト。いったんね。いやどうしよう。マック行きますから。マック行きます。私は行かんの。あ、じゃあ僕だけ行きます、後で、はい、今行くんですけど、でおカリさんが来るまでとかでもいいんで。あ、全然。あ、電話してる。やばい。あ、カリさん一旦出ない方がいいですよね。一回出ないでいきましょう。一回出ない方が来てます。今電話かけてる。来てる。あー、すごい手強い。手強いぞ。仕事中だからね、彼氏は今。しんちゃんここにいるよ。ここにいるんだけどね。こんな近くですけどね。でも粘った方がいいですよ、まだ。まだね。まあ粘っていいんだ。じゃあもうファンっていうことにしちゃう。そうだね。でも実はもうファンで。あ、そうですね。なんか正直なこと言ってもいいですか。なんか見たことあります。いや、お姉さん、なんかやれてます。いや、やってないです。何もやってない。多分人違いだと思う。人違い。うわー、もうやばい。もう
ダメかも。もうでも知ってるんですよって言っちゃっていいんですよ。プライベートですか。何ですか、なんか。いやいやいや、ちょっと見たことあったんで、はいはい、しんちゃん。何ですか。ファンの方で声かけてくる感じが、なんかナンパにしか見えなくて、ちょっと。ごめんなさい、ごめんなさい。ごめんなさい、ごめんなさい。知ってたんで。なるほど。はい。それは嬉しいですけど。はい。ちょっと彼氏が、多分この場面見たら、誤解しちゃうんですか。ああ、もちろん、すみません、全然全然。まあ、ナンパっぽいか。まあ、でも、お綺麗なのは、本当です。はい。じゃあ、じゃあ。嘘ついてる目できますよね。どうですか。さっきの名刺してる。彼氏さんが来るまでとかでもいいんでお話しましょうよ。じゃあ彼氏行くなら自分から説明してくれますか。あ、しますします、はい、もちろんです、はい、もちろんです、もちろんです。2人のファンなんですっていうね。2人のファンなんです。あ、本当ですか。はい。でも変なことしたら私すぐ警察呼びますから。あ、でもすいません、本当に全然なんもしないです、本当に。 LINE 来てます。いや、でもキモいで2分前で止まった。あ、じゃあ大丈夫だ、一旦ファンとして全く大丈夫かも。キモいって言われたみたい。初めてかも、元気キモいって言われたみたいな。ちょっとじゃあもうファンっていうこと言ったかな。うん、お笑いとか好きですよね。あ、そうですね、うん、確かに確かに。お笑いとか好きなんですか。すごい、トークうまそうですよ。誰が好きですかって。誰が好きですか。和牛とか。和牛。和牛。はいはいはい。ジャルジャルの YouTube めっちゃ面白い。ジャルジャルの YouTube。 はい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 。おお。ヘンダラ。ヘンダラ。渋いね。すごいね。ケンジさん絶対しないよ。絶対しないあの人。いいよ。どうしました。じゃないなと。あ、僕ですか。すみません、本当なんかチャラく見せ見えちゃったから。ごめんなさい、ちょっと私。男性の方に勝手で、多分不愛想になっちゃってると思う。あ、全然全然、すごい。めちゃくちゃ親切だなと思ってるところでした。良かったです。はい。ザビエルじゃなくて。守ってる。ガードが硬いですよ。硬い。ちょっと連絡先聞くムーブに元気動いてほしい。そっか。たこ焼き食べます？お菓子じゃなくて粉たこ焼き。しまった方がいいですよ。たこ焼き。たこ焼き。たこ焼きインマイハート。やっぱ全部こういう感じになんだけど。たこ焼きインマイハートです。あ、刺さってるじゃん。あんま見ないですね。あんま見ない。あんま見ない。あんま見ない。ね、変な粉持ってるって言ってる。すごいね。この状況でこんな応援してるんや。すごいな。ナスもナスも。ナスも言っとく。ゲンさん右肩にナス美置いて食べますって。これ通じるかな。行くか、このネタチャンユーの。ちょっとごめんなさい、ごめんなさい。右肩にナス食べないって聞いてみて。食べない？食べない。もう待って、それさ。何何何？やだ。何何？マスター好きなんですか？え？マスター好きですか？マスター好きですか？マスター好きなの？マジ？はい。いいんじゃない。さあ、伝わった。いいんじゃない。この流れいいんじゃない。ハマってるよ。笑ってる笑ってる。笑ってる、めっちゃ笑ってる。もうめちゃめちゃ笑ってるやん。まだあれですよね、こう一歩踏み出せてない感じですよね。そうね、連絡先とか。確かに連絡先のムーブ行きたいね。確かに連絡先だけ一旦聞いてほしい。あ、もう離れちゃった。あ、やばいやばい。ちょっとね。あ、やばい。やばい。あ、元気さん。元気さん。今度露骨に来るよ。あ、すごい。うわー。本当に離れた。あ、本当のファンに合ってる。え、ああ、ほんまや。こっから巻き返しいけんの、元気。まあ連絡先打診はしたいよね。ちょっと行きたいね。うん、しようと思ってたんだけど。めっちゃいい子や、ファン対応してます。まあでもまあ彼も一ファンではあるっていうわけ。確かに。だけど僕も写真撮りたいですって。あ、確かに。近づき直して、あ、でなんか写真の送りみたいなので連絡先を撮ってますよね。はいはい、そう。元気さん、それでいけます。やっぱやったことあるよ。なんかさっきから的確な趣旨なんだよ。あれいや、でもなんか営業と一緒だなっていう。あー、営業なんだ。なるほどね。営業とナンパとかと一緒やな。いや、でもそれは本当にそうです。え、今撮影中です。はい、おめでとうございます。ちょっと教えてもらわないとナンパ。こっちはこっちでかい。こっちはこっちでかい。やばい、やばい、誰ナンパ師にファンついてるんで意味わからなかった。やばい、やばい。
またまたちょっと。また向こう落ちた、向こう落ちた、やばいやばい、バレるバレる。元気巻いてほしい、元気巻いてくれ。またぜひお願いします。よし、行け行け。でも完全隠れてんな。じゃ最後に見て、怪しんでる感じ。めっちゃ見てる、めっちゃ見てる。あ、電話くんじゃない。来てます来てます。どうします。いやいや、すごい。連絡先まで行きたいですよね、やっぱ。ちょっと最後にじゃあ元気行こう。写真なしからの。そうですね、写真だけ撮ってもらって。最後に写真だけいいですか。ごめんなさいごめんなさい、最後に写真だけいいですか。はい。あ、それはやってくれんじゃん。ファンというか、あくまでファン。すごいな。じゃあ俺が撮ります。それは俺が撮るに決まってんだ。それはそれはなんで、そんな珍しいファンなの。あ、撮ってるちゃんと。いや、怖いですか。いいですか。ごめんなさい。近すぎた。あー、警戒されてる。ちょっと嬉しいっすわ。ちょっと嬉しい。彼氏としては、はい、ここでちょっと近づかれてもなんかイラッとする。確かに。え、ハンドクリームください。え、どういうこと？撮ります。なんで？てか乾燥してんじゃねえ、きさ。なんですか？よっす。こんな優しい。知らない。どういうこと？ペンライトとかじゃなくて、ドッキリじゃなくて。ドッキリじゃない？何？いやいやいや。だからハンドクリームで終わらせようとしてる。あ、まあそのもう会話を。激励金みたいな。激励金的な。いいよ。どういうこと？それは。じゃあ、ケイキさん連絡先をとりあえず聞こう。じゃあ、今度ニューストークしましょう。マックで。すごい匂いこれ。いや、今度とかないっすよ。ライン。いや、なんとか。ライン教えてくださいじゃん。え？早い。早い。ライン。じゃあ写真送るんで。ライン教えてください。私ラインとかよくわからない。インスタ、インスタ、インスタ、インスタグラム、インスタグラムって何ですか。いやでもさ、やっぱ一番最初の笑顔と今を比較したらだいぶ変わっちゃう。あ、どうしたらアバウトだったらいいですか。あ、いいですか。なんか携帯出しよって。すみません、じゃあ。いや、ダメですよ。え、ダメ。ダメなんかい。何のペイント、ペイント、ペイント、そんなことも覚えてた。悪い女やな、これは。あ、並んでる中にいます。あ、入ってた。あ、いたいたいた。おいでおいでって。あ、合流です。あ、合流しました。合流しました。あ、あ、合流した。いたいって。叩かれてる、叩かれてる。あ、出てきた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 。あ、怒ってる怒ってる怒ってる。大丈夫、泣いてる。どうした、どうした。おー、泣いてる。いや、さっきさ、ナンパされてたよ。いや、俺見てたんだよ、さっき。なんかすごい幸せそうな顔してる。おー、ちょっと。あ、殴られた、殴られた、殴られた。なんで、なんで笑ったの。今より面白かったから。はぁ、いや、でもマジで落ち込んでる。変な薬やってたって。ちょっと変なもの持ってたわ。行きます、ちょっと、じゃあ行きますか。降りようか。俺ら行くんで、ちょっとそこお願いします。やばい、やばい。ちょっと、大丈夫かな。いや、面白かった。マジで嫌いよ、マジで。面白かった。もうやだよ。マジやだ、マジやだ。ちょっとでも嬉しそうにしてたよな。それ女の顔してたよ。俺もこんなにメンタルが。いった。そんな緊迫してたよ、現場。ちょっと、俺も、本当になんかめっちゃ申し訳ないで。あ、そうだよ、まあ、途中から。結構こっちで遊んでたからね。すいません。けど、俺らあの裏でさ、あそこで撮影したんだけどさ、ケラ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 笑ってさ。あんま上で。どこどこどこ、あそこ、あそこ。誰でも出てきれなかったよね、元気さん。だってさ、だって知ってるって言ってくれてる人もさ。あ、そうなんだ。なるほど、それが見られんくない。いや、マジ本気で。ちょっと人の心は残ってるから、やっぱカップルの彼女をナンパしたらどうなるのかみたいな気分で。そうです。で、僕、俺はもう本当にちょっと出られてて欲しいなっていうぐらいの気持ちでやってた。よし、本当に行きましょう。なんで、なんで、この流れでは無理。で、この流れでは無理や。ちょっと一軒上行きますか。あ、うん。いや、マジでちょっと待って待って待って、分からんから。いやー新鮮だった。怖かったですか、やっぱ。怖いんだ。
まあ、変な人でしたもんね、完全に。確かに。変になんかニコニコしてるから。やってるやつ。あ、なんかちょっとやばい。そういう怖さなんだ。そういうことね。サイコパス的な。でも。挑発したら刺されそうだな。あ、そういう怖さなんだ。だってホッケからさ、こんないろんなもの出てくると思わないじゃん。そう、ちなみにそのナスは分かんなかったんだ。え、いや、え、マスダのやつじゃない。あ、それは分かるんだ。それは分かるんだ。そこだけ一番盛り上がった。一番右肩になったって言われて、え、こいつもしかしてニュース好きなの？それはね、うちの手は良かった。それは良かった。たこ焼きマハートも分かりました。え、でもなんか分かったんですけど、ちょっと爪甘いなって。言わされてるからね、元気は。でも連絡先すぐ断った時は、うん、めっちゃなんか、あ、すごいなんかハッピーな気持ち。キュンとキュンとした。どういう。あ、私これでなんかちょっと間があって連絡先交換とかしたちょっとね。なんか何とも言えないんですけど、うん、でも絶対断られる流れでした。あ、最初から。あ、そうなんだ。え、本当に帰ろうかなと思ったけど、うん、待ってなきゃいけない。やっぱそこは固くあれがあったんだ。お利口さんですよね。それ。違うじゃん。あ、思考と一緒だから。中堅だ。お前マジでふざけんなよ。ごめんなさいね、本当にちょっと。いやー、面白かった。いやー、じゃあ、ごめんなさい、ほんとに。よかった、よかった。よかった、よかった。えぇ、ダメじゃん。ダメじゃん。それはそう、俺らの手にしていいよ、全然。そこはね。いやー、マジ。そうですね、カップルナンパしたら、まあ、失敗するってことですね、やっぱり。難しいね。本当にもう、マジで、だから男の人怖いんだよ。これで？これで？なんで？これで怖くなっちゃう？なんかないかな？おい！そのミスはやばいだろ。今のもう今の嫌いがまたました。おーチャンネル登録してほしいよ。今登録してほしいよ。ハバナアイセイ。いいね。いや。最高。最高。